下で練習して4分の2拍子というか、音楽は8分の6です。斜めに入ってまっすぐ下がります。タランタタランタ。これを4回やった後、スタンスタン。これが1番。2番。1、2、3、4、5、6。前、ホップ、クロス、ホップ、下がる。2回やった後、1、2、タンタタステップ、ホップ、ステップ、ステップ、スタン。1番、2番繰り返します。